はい、では定刻になりましたので、記者会見を始めます。本日は世田谷区長の保坂信人さんにお越しいただきました。コロナ対策の自治体の区長さんをお招きするのは、杉並の田中さん、あと江戸川の斉藤さんについて3人目ということです。保坂さんはPCR 検査をやるぞという話をされたばかりなので、大変関心が高く、ウェブ上での視聴者も多いので、30分たっぷり話していただいて30分質問を受けたいと思います。ウェブでの質問は従来通りこの下の Zoom の Q&A にお名前と所属も書いて送ってください。それでは区長よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。世田谷区長の保坂信人です。本日はよろしくお願いします。それでは世田谷区の取り組みについてですね、これからお話ししたいと思います。私92万人人口の世田谷区の区長になって、これが、東日本大震災、そして原発事故の直後の2011年の、4月に就任をして3期目になります。で、今思い出すのはですね、当時選挙の最中に小さいお子さんを連れたお母さん方からですね、モニタリングポスト、当時新宿に1個あっただけなんですが、ぜひ計測してくださいと、で区でやってくださいと、そういった声がありやっていきましょうということで、就任直後ですね、まだほやほやの頃、2日3日しか経ってない頃ですね、これを計測するぞと、体制作ってくれという指示を出した。その時にですね、区長、それは国の仕事じゃないでしょうかと。これ東京都の領域じゃないでしょうかと。こういった声が相次ぎました。しかし、これも公約は公約、待っては、いられないと。健康上の影響、どうなっているのかということで、シャニムにこれ検査始めました。空間、放射線量の検査。で、それが終わると、プールの中どうなっているのか。あるいは、学校給食の食材どうだろうか。これをふと振り返ってみると、東京都内のほとんどの自治体も検査をして、最終的にはですね、すべてが東京電力の賠償の費用で清算をされたと。逆に言えばこれ、東京都やあるいは国の体制を待っていて、東京電力の賠償のお話を全部整えて、始めるなんてことはありえなかったなと。この時とイコールではありませんが、健康上の危機、これが今進展していることは紛れもない事実で、PCR 検査をできるだけ増やしていくということで今日お話をしたいと思います。それではスライドの方を使いながらいきたいと思います。共有画面になりましたわね。はい。すみません、ページが進まなくなってしまったんですけど。大丈夫ですか。そうですね。はい。はい。どうぞ行きます。はい。はい、はい、お待たせをいたしました。世田谷区の奮闘ということで始めます。世田谷区ですが、人口が58キロ平米で、人口は最近増えてですね、92万3千人という、規模になっています。49万世帯ということで、ございます。ちょうど東京の23区の人口が970万人なんですね。だって約10分の1と、23区の10分の1という、ボリュームがございます。
そして世田谷区ですが、まあ、東京で住んでいらっしゃる皆さんはお分かりと思いますが、京王、小田急、東急と、それぞれの私鉄の鉄道網で結ばれていて、まあ、都心で働いて、住宅地である世田谷区に帰ってくると。で、色分けしているのは5つの支所というのを持っていて、地域行政を行っているという特徴があります。現在の状況を申し上げます。これは7月31日現在でございます。実は今の瞬間はもうこれ1000人超えてるんですが、この日はですね、累計の陽性者の数が994人と、入院されている方が112人、宿泊、これホテルですね、いらっしゃる方が76人、自宅が59人と。でも退院された方というのが729人で、残念ながら亡くなった方が18人というふうになってございます。で、これは感染者数の推移を東京都全体の流れとちょうどこう比べたものなんですが、ほぼ総じ計、東京都の10分の1で比例しながらですね、第1波はやはりピークは4月の半ば、そして第2波、これはやはりこの7月になって、ちょうど7月の10日を過ぎたあたり、このあたりから急増をしているということになります。そして、この年代別のですね、感染者、ということなんですけれども、第1波の時にはですね、左にあるように30代50代の方が比較的、陽性になる方が多かったのに対して、こちら右側ですね、7月になってからの第2波では、この緑色は20代ですけれども、ぐーんと跳ね上がって、20代30代の方がやはり多いということが特徴です。で、これは年代別の感染者のグラフですけれども、区内の幼稚園あるいは保育園、小中学校での感染例はあるんですが、これが横に広がった大きな感染になるという状況はまだ起きていない。それから70歳以上の感染者、非常に重症化リスクありますが、全体の 10%くらいとなっております。ただこれがどんどん今広がっている状態なので、この3連休でもですね、総じて、90人とかそのくらいの増加を見せてますので、全体のパイが広がるとですね、リスクの多い高齢者の方も増えていくということが心配です。で、これも7月になってからの様子をさらに詳細に見たものでございますけれども、7月の8日前後から急激に広がりを見せていると。で、この1の7月の頭の局面では、いや、その都心のですね、繁華街で、いわゆる接待に伴う、こういったお店等で働いている方、そのお客さんとして行った方にその感染例が極めて多いですと、こういう報告を受けていましたが、2の時期になると家庭内感染、職場内感染ということが増えてきました。若者から次第に年齢層が中高年、また高齢にも、あるいは小さな子供にも広がったということです。今日の話にも関係するんですが、7月20日現在、区内の高齢者施設、障害者施設、児童福祉施設など21件で実は職場内感染が起きています。これはクラスターと呼べるほど広がらなかったものも多いですけれども、しかし世田谷区内で、かなりこれ特徴的なことかと思います。で、これからの対応について申し上げていきたいと思います。
まず本日お配りをしている資料なんですが、まあ、こちらですね、新型コロナウイルス感染予防の取り組みと今後の対応についてということで、この7月の時点でですね、6月、この7月20日ぐらいまでの、さまざまな数字、事例を検証してですね、できるだけ詳細に分かりやすく傾向を見たものであります。地域別であるとか、感染源は、どこが何県なのか、また濃厚接触者の状況、区の対応などについて、記しています。後ほどお目通しいただければと思います。さらにですね、第1波、3月の段階で、どんどんこの時はやはり重症化される方がかなり多かったので、ベッド、医療も逼迫をしていると。そして、その医療機関自身からですね、このまま、こう増え続けていくとですね、大変なことになるという声が上がったということを受けて、4月7日にですね、区が主催して、医療関係者連絡会議と、コロナの診療に当たっている区内の病院、そして世田谷区には2つ医師会があるんですが、世田谷区医師会、玉川医師会、こういったところの会長の方々、そして、区の保健所をはじめとして、私や副区長や、その関連する、職員の担当者ということで、お話をしました。主に病院で起きていることをですね、私どもが、逐一聞いて、1回目の時にはですね、もう N95 というマスクはなくて、厚生労働省からすぐに捨てないで、何度か洗って干して使うと、こういうようなことになっているんだと、医療用の道具ももう底をついているという悲鳴に近い声がございました。同時にですね、このコロナ治療に当たっている病院で、帰国者接触者外来と呼んで、発熱テント、発熱外来、こういった形での PCR 検査をやられてました。で、区の保健所とも連動してですね、検査をしてくれていたんですが、これもなかなか膨れ上がってきてもう大変だという声がありですね、4月7日にそういった声を受けてですね、医師会の方から、世田谷区医師会さんが自分たちもその、医師会として、PCR 検査センターを準備したいと、やりたいと思っているというようなお話があり、まずは非常に急がれてましたので、翌日からですね、区内の区の施設を押さえまして、そこにPCR 検査のブース、そして動線などを確定させて、検査を集中的にやるというところを作りました。この段階では保健所の行政検査になります。そして5月の1日、4月の30日ですかね、そのあたりから保険診療を適用して、医師会が、その検査をするという取り組みも始まりました。保健所の検査も続きました。そういった大事なことをですね、それぞれ、現在までに、各月で3回ほど開催してますが、この間にですね、電話による会議等も頻繁にやっております。特にその入院調整ですね、その病院のどこのベッドが空いているのかというようなことを情報共有したり、またそういったお話を共通の情報基盤で共有をしていくということを進めてまいりました。この右下にある車は陰圧車でして、これは東大先端研の小玉先生の方から、この日産キャラバンを改造したこの車もですね、いわゆるその貸していただいているというような取り組みにもつながっています。
で、院内感染について非常にやはりどの病院でも神経質に、注意深くですね取り組んでいるということも分かりました。でその院内感染なんですが、いわゆるコロナ治療で入院をされた陽性の患者さんが、今感染元でというような形で院内に広がるということが、そういう例もありましたけれども、多くはですね外科の手術で、入ってきた方がですね、医療スタッフに防護しないで手術をしたけれどもその方自身が感染をしていた、こういったことで院内に広がったとか、あるいは医療スタッフの方が外で、感染をされてきて中に広がっていくというようなこと、そして、この院内感染をですね、最近この7月29日とか6月1日に話し合われていたのはどうやってこの院内感染を防御しようかっていう中で各病院ともですね自ら簡易検査キットを買ってですね、PCR 検査を手術の前に必ずかける、こういった仕組み、つまり、院内で感染を広げないために入り口、出口、その中間にもチェックポイントを置きながら、仮に感染者がいたとしても広げない、こういった努力をされているということもこういった場で、お話をいただいているところでございます。で今日の皆さん多くの反響を呼んでいる、世田谷モデルという、お話が、ちょっとこれは児玉先生後ろ姿になっておりますけれども、世田谷区コロナ、ウイルス感染症対策本部のもとにその有識者の会に方にご出席をいただいて意見をいただいたと、これが7月27日に、開催をいたしました。そこで、提案を受けてきたということでございます。まず有識者のメンバーについては東京大学先端研の児玉達彦先生、そして当日は欠席だったんですが東京都医学総合研究所の小原先生、そして、学士経験者、これは世田谷の地域行政などを担当していただいているんですが大杉先生、また子どもの分野から加藤先生、そして、世田谷区玉川両医師会の久保田先生、吉本先生という形で有識者のメンバーとなっています。でここで現在ですね世田谷区では、1日に、先週だと305件、最高のですね1日あたりの検査件数を実現をしています。ただこれはいきなり実現ができたわけではなくて、やはり3月の時期PCR 検査を望むんだけれども何日か待たなければいけない、何日か待つということでその間症状が悪化をしてしまうというケースがございました。で何としてもですねこの新型コロナウイルスの発見、検査による陽性が確定したら直ちに治療が始められるような体制を作ろうと、これが私たちの原点であります。でそのためにはですね世田谷区保健所1箇所ございます。92万都市で1箇所、ここだけでフル回転をしてといっても限界があります。でそこで、この図のようにですね、3つのルートを作りました。3つのルートを作ってですね、一番右側は地域のクリニック、ここにちょっと具合悪いんだけどとか、吐き気あるいは熱が下がらない等々の症状を訴えられる、そして地域のお医者さんがですね PCR 検査センター、これ世田谷区医師会で現在はやってますけれども、そこに予約をつなぐ、大体午前に診療して午後には検査が受けられるという体制をこの5月6月と続けて7月、現在まで続けて
いると聞いています。でこの特徴はですね、区で CT の機械、CT 画像診断の機械も入れているということですね。ですから、来られた段階でですね、相当そのコロナの疑いとか肺炎の疑いが濃厚だという方は PCR 検査だけではなくて CT の画像診断をして、そこに読影の医師がいて診断をしてですね、 PCR 検査結果を待たずに入院をしていただくということもやっています。現在はこちら右側は民間検査機関を通してその結果をもらっていると。真ん中はですね、病院です。発熱外来、こちらでも同じように、これ玉川医師会の方ではこの病院の発熱外来をお手伝いする帰国者接触者外来をそこで行う PCR 検査、これもあります。そして世田谷区保健所、実はその世田谷区医師会と世田谷区保健所は同一のですね、区の施設の中で検査をやってるんですが、これは保健所としての行政検査、こちらの方を担っていくと。ただし、この行政検査も民間検査機関にも流していくということにしております。で、現在のこの検査の件数ですね、次第とその検査件数が広がってきています。まず保険診療が開始された、そしてこの時期5月から6月にかけては、疑いのあって検査をされる方自体が相当減った時期です。で5月にはドライブスルー検査を玉川医師会でやっていただき、先ほど申し上げた CT の機械を5月半ばに入れます。でご覧いただくと分かるように7月からですね、この検査ニーズが急増しているということを申し上げたいというふうに思います。で現在は、ギリギリの検査能力が360件ほどと、これを当面603件に、倍増させていこうと、これは現在 その PCR 検査体制、先ほどの図の中で、3ルートで回しているこの検査体制を充実して、このようにしていこうということであります。さて、この東大の小玉先生からのご提案なんですけれども、その小玉先生のご提案は主に2つありました。まず社会的検査としての PCR 検査体制の整備、ということです。で実は端的に言って、その PCR 検査現在200から300、これを1桁、その規模を、増やしてはどうですかと、もうそのぐらいの時期に来ていますよということです。でその増やす理由は今ちょっとお見せしたようにですね、検査の対象者が激増しているということも背景にありますよね。でその意味では300人検査できていてもさらなる拡張が必要だと。もう一つはですね、社会的検査として、これは、介護あるいは保育あるいは医療教育もそうかもしれない、人と人の接触がなかなか職業的に避けにくい、避けることが難しい、仕事があります。でこちらは先回りをしてですね、社会的検査として、そのスタッフの方、働いてらっしゃる、エッセンシャルワーカーの方を定期的にですね、検査をしていくという形で、その施設が発火点になる感染爆発を防御するということを検討してほしいと。もう一つ小玉先生からあったのは、現在の国話などの、6割持てば、実効性があると言われているので、これを
世田谷区職員をはじめ、区内に広げていってほしいと。で、また、コンタクトトレーサー、誰がどこでどのように接触したのかっていう、感染者の数がこれだけ増えてきますと、その追跡だけでものすごく大変になってます。いうところを、いわば保健所の外側に、新たな機関を作ってできないだろうか、こういったご提案もいただきました。で、実はですね、今回の社会的検査についてなんですけれども、児玉名誉教授とですね、最初に会ったのは4月の段階です。第一波の最中で会いました。で、この時にですね、大変心配をされていて、世田谷区はですね、大変社会福祉施設、特に高齢者施設が多くあります。介護関係、高齢者施設関係、1000カ所近くあります。で、こういったところを発火点とした、クラスター化、何十人もが感染を連鎖させていくようなことがもうすでに当時ありました。これを防止していく。そして、区内でも院内感染もありました。これを院内感染と施設内感染をどうしてもこう防御すべくですね、この当時、4月、5月と抗体検査の新しい機械を使って、ここの その利用者、スタッフ、出入りの人すべてを計測をして、その上で対策を立てていこうというようなご提案を受けました。で、このご提案を受けてですね、もうすでに児玉先生の方で、区内の高齢施設、また病院などで、スタッフ全員、利用者全員の抗体検査を実施を先行的にされ、世田谷区で7月8日でしたけれども、障害者施設やその介護施設、高齢者施設で抗体検査をやりますので、どうぞ、希望する施設は手を挙げてくださいという記者会見で呼びかけをいたしました。これも社会的検査という発想で、抗体検査を使ってということでの、呼びかけだったわけですが、呼びかけた直後から先ほどのグラフで、あるように、実際上の感染者第2波が勢いよく来てしまったということです。もう一つですね、これは児玉先生のみならず、その医療関係の皆さんとお話しすると、とにかくその病院の一番喫緊の問題は経営上の再建であると。で、どの病院もですね、聞いてみると、うちの病院は、4億円だと。うちは、3億だと。うちは2億だと。規模の大きいところでは6億。こういったその昨年と比べてですね、コロナ治療に当たったがゆえにですね、詳しいことは省きますが、病院として、入るべき収入が入ってこない。で、それに対して国の手当、都のサポート、やっぱり足りないんですね。足りないから、一応世田谷区でも二次補正で、3億円を超える、ご覧のような入院病床の確保支援とか発熱外来の設置のプレハブを作るお金だとか、あるいはそのこの病床をですね、再開をしていくという時の支援だとか組みました。これでも足りないんですね。またさらにですね、病院の医療現場を支援すると。ですから今区としてやらなければいけないコロナ対策としては、医療現場を財政的に支援する、区としてもやるし、国や東京都にもさらなる支援を求めるということと、そして検査の拡充であります。これは5月、6月と準備してきたんですが、社会福祉施設でその感染対策をしたいという場合に、これは東大先端研の児玉先生とは別の先生でございますけれども、アドバイザーになっていただいて、その出かけていってですね、クラスター防止対策をするというような取り組み、これも始めつつあります。また新型コロナウイルスの経済への大打撃ということで、緊急融資、これについても
大変多くの方が申し込まれていますし、社会福祉協議会ですね、小口資金、それから住居確保支援金と、これ本当にもう電話が鳴り止まない、もう電話で対応できないので、本田劇場の俳優さんに協力していただいて、電話をかけて問い合わせを受けて書き方ですね、申請の仕方を再現するその動画を作りまして、それを見ていただいた上で電話をしてもらうと、そんな工夫もしていますが、大変な影響を与えています。でこれは5月から始めた、新型コロナウイルスをともに乗り越えようと、これ具体的には当時医療現場に N95 ガウン等々なかったですから、でこれを世界中からですね、アジアが中心ですが、 N95 が手に入りますとか、あるいはガウンが質のいいやつが扱えます、20社くらいですよね、私の知る限り、いろんな形で無償での提供もありました、非常に安く提供できるって話もありまして、もうすでに、このうちの一部はですね、医療現場に渡しています。介護現場でも必要だということであります。27日に、この世田谷モデルの提案を受けて、28日以降ですね、この寄付も増えまして、現在3000万円を少し超えたというところでございます。これは1000万円分のですね、防護用品をお渡しをしているというところでございます。はい、ちょっと駆け足でお話をしましたけれども、今ですね、じゃあなぜ世田谷区で、児玉先生のこの提案があった、一桁増やそう、あるいは社会的検査必要ではないかということで、これも検討をすぐに、始めていくようにということで私指示をいたしました。でなぜなのかということを申し上げたいと思いますけれども、今ですね、第2波かどうかなんていう議論はそもそもおかしくてですね、明らかに4月の段階より数多い陽性者が出ている。ただその中に重症の方は比較的少ないというのは今のところ事実です。しかしそれとてどうなっていくかわからないという段階の中で、じゃあ国としてどういう方針があるんだろうか。間もなくお盆です。大量の移動が始まります。なので注意してこれを規制しようかどうかっていうことを一方で言いながら、GoTo トラベルのキャンペーンはやめる予定がない、こういうことでございます。7月の4連休に前倒しをしたことによって全国に感染は広がらなかったのか、本当に観光業が、いい形で再開できているのか、大変疑問です。一方で東京都さまざまな形で、時間短縮ということで、知事は呼びかけられていますけれども、何より私は必要なのは今ですね、世界中の国々で、あるいは地域や都市で、うまくいったモデル、つまり感染が、拡大したけれども、これを封じ込めて抑止してですね、うまく制御しつつあると、あるいはその感染そのものをそんなに広げなかった、いろんな成功例がございます。でこのコロナはですね、国や政治体制や宗教を問わずに世界同時に襲いかかっているわけなんで、日本としてもですね、うまくいった例をきちんと参考にしてということになるとですね、 PCR 検査を制限するという話にはならないんじゃないかと。PCR 検査をこれだけ制限をしてというよりは、不思議なことに首相もですね、誰もが、検査を増やした方がいいとこういうふうに、おっしゃってるんですが、これは私自治体の現場を知る者として、ここで申し上げたいのは、絶対に増えない構造になっています。もちろん少しは増えます、少しは増えますが、一桁増やすなんてことは絶対にできない。これはどうしてかというと、私は新型コロナウイルス、これをですね、従来の明治以来の感染症の
法体系で何とかしようとしている。しかしその法体系からこのウイルスの動き特性が明らかに外側に漏れているわけですね。その典型例が元気な人が感染していて、そして人に感染をさせる力を持っていると。でそれをですね、この旧来の法体系の中で、つまり症状があって疑わしい人を検査する、これは当たり前です。しかし今このコロナの流行の中で問われているのは、症状がなくて本人も気づいてなくて、そして社会にどれだけ広がっているかわからないこのコロナウイルスの全てをですね、やっぱり、トータルに計測していく、検査していくという発想の転換、つまりはコロナウイルスの側に法や制度を合わせるしかないんですね。その決断がどうも国にはなかなかできない。で、おそらくですね、これから質問があると思うんですが、財源どうするんですかと。確かに今の PCR 検査の、費用をですね、そのまま掛け算で、92万人世田谷区民います。その全員ではなくてもですね、まずはその保育士さんだけ取ってみても1万人います。どうやって捻出するんですかと。で、そのいわゆる財源構成は組み上がってるんですかという質問をよく受けます。これについてはですね、一つは、大量に計測できる自動のオートメーションの機械を使う。で、このスケールメリット。ここで稼ぐ。それから、プール方式といって、これは児玉先生がご提案されてるんですが、一つの試験管に、例えば5人の検体を入れて、それを500人分の自動計測器で回していくと、5×500 イコール2500ということになるので、例えばそういうことをきちっと導入すればですね、1桁上げるということは実現するじゃないかと。もちろんそのコストが、低減するというメリットもあります。で、今一大事ですよね。あらゆる人たちがこのウイルスのしたたかさ、あるいは予想がつかない、この真夏にですね、これだけ広がるという予想を私もしてません。その時にですね、やはり社会全体が、いや、この道で、しっかり抑えていこうと。もちろん一人一人が、気をつける、行動制限すること重要です。しかしながら、これだけ市中感染が広がっていくということになると、もう PCR の検査自体のハードルをぐっと低くする、もしくはなくしていく。アメリカのニューヨークでやっているような、いつでも、どこでも、何度でもということを最終的には目指していくべきだと思います。現在、世田谷区で職員に、まずは協議、準備をしてもいただいているのは、今の検査、300人やっている検査自体がオーバーフローをし始めてますので、これを倍化する。ここで大量の検査をまず、従来手法のニーズで出てくる検査対象者に対してやっていくと。もう一つは、その社会的検査についてのスキームを作ろうと。そして、コスト計算をして、いくらかかるのか、なるべく安くするといっても、一定の財源は必要だと思います。また、私はですね、今、その国全体が、もう社会全体が、これ最優先課題でやってくれというふうに考えているのは、この安心して外を歩くことができて、働くことができて、日常を送れる。その感染をもししたら、すぐに検査をして、治療をして、また社会に復帰することができる、そういう社会にしていくことがやっぱり一番だろうというふうに思っています。ですから、どこかで、この PCR を日本ではなかなか増えないのだと、難しいんですよと、いうことは散々聞きます。だけど、それを突破してですね、いや、一桁増やしましょうよと、行きましょうという、踏ん切りが必要なんではないかと。そのことに対して、国が GoTo
トラベルをとりあえずこんな状況ですから即時停止して、じゃあ GoTo PCR で行こうというふうに転換をすること。そして東京都もですね、補正予算で区市町村との連携予算というのを50億組んでますので、まあ、東京都にもですね、従来今やっている世田谷区の取り組みも相当、短期で、お金を出してますので、まあ、連携というところで言えば都全体の PCR 予算これも拡張する必要がありますから、ぜひこれは出してほしいと求めていきたいと思っています。ということでまずできる体制を作り走り出しながら、国や都にも働きかけ、そして重要なのはその民間のですね、これは、関係する、事業者の方、あるいは全然別の事業でですね、やっぱりそういう世田谷区の取り組みね、応援するよと言われる、企業の方、特殊化の方、あの寄付をぜひ、お願いをしたいと思っています。日本で、世界中でできているのに日本だけができない、これが今の現状です。でそこはできないわけがないんです。やれる、社会状況社会資源があると思っていますので、こういった問題提起をさせていただきました。で以上になります。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。それでは質疑に入ります。ウェブの方はその先ほど申しましたように Zoom の画面の下の Q&A に、お所属とお名前と質問を一つにまとめて書いて送ってください。大変申し遅れました。今日私司会しているのは当クラブ企画員朝日新聞論説委員の坪井と申します。会場の皆様から今質問を受け付けますが、お一人一問だらだらと次から次へ質問することをなるべく避けていただきますように、じゃあ挙手の上でお名前と質問よろしく。じゃあ順番に、じゃあ左から。TBS の報道特集の金平ですが、今回のこの思い切った一歩踏み出したというですね、国やあるいは都ともの姿勢よりも一歩踏み出したということに踏み切られた最大のきっかけですね。今のお話ですと、例えばその国や都の無為無策、あるいはできるのにやらないみたいなね、そういうことに対する、まあ、苛立ちみたいなものも十分伝わってきましたですけども、これは何だったんですか。最大のきっかけっていうのは小玉さんの提案ですか、それとも区民の後押しとか、あるいは過去のご自分の体験みたいなものがあったんですか。はい、以上です。日々ですね、今日は何人感染しましたと、これだけの方が増えましたと、これは私も区民に発表してます。どんどん増える、でいろいろ注意してください、注意の呼びかけもします。しかし政治や行政がやるべきことをやってるのかと問われたときにですね、やってるとは言えない。私はこの新型コロナウイルスの第1波についてはですね、PCR 検査もなかなか、増やせなかったのはやむを得ない部分があったかと思います。経験がありませんでした。まあ、しかし、第1波を経てですね、秋冬には第2波が来るということをこれだけ言われて、3ヶ月あったという中で、その PCR 検査は、少しは増えたけれども、格段に増えるということはありませんでした。でとりわけ社会的検査というようなことは今の感染症の法制度のスキームではありえない話になっている。つまり法制度の側からコロナを見ていて、コロナの特性から法制度を変えようというふうにはなってないんですね。やっぱり私危機感です。そして今ですね、首長という立場にあって92万人の住民を預かって、そこには熱心にこの検査に取り組んでくれる医師会の先生方へ懸命に治療していただいているその病院の現場、皆さんとの信頼関係、ネットワークもできてきている。であればですね、この拡張については、現場を尊重しながらですね、保健所が今フル回転して、もう寝る時間がない。このことをさらにもっともっとやってくれというふうなつもりはないんですね。保健所は保健所でもっともっと仕事を切り出して、
スリムにしながら保健所でしかできない仕事をやってもらうと。一方で、知恵を出してですね、私は医師だと思いますね、はっきり増やすぞと、一桁いくぞという意思があれば、これ実現するんですね。で、そのことをですね、言わない限り、待っていても絶対増えない。これだけは、確信が持てた。いうので、小玉先生からこの提案があったときに、それ以前のところで、社会的検査の有用性については十分分かっていましたので、ぜひこれはやろうというふうに考えたということになります。はい。はい、私、冒頭、実は質問しようと思ってたことが、実はウェブでも来ているので、ちょっと一つお伺いしますけど、先ほどその、絶対に増やせない法体系になってるんだと。どういう法体系なんです、どんなことをおっしゃってるんですかって、日経編集員の矢野さんという方から質問が来ていて、はいはい、私も同じ疑問を持ちました。どういう法体系のどこがいけないという。はい、まあ、基本は保健所を中心としてですね、保健所が全てを背負う形で、検査をすると。でこれではやはり300件という現状の世田谷区もできないんですね。でそれを医師会でと医師の判断でというふうに拡張していってやりました。まあ、しかしながらですね、その大量の計測器を使ってとか、まあ、プール方式でと、さらにその検査の対象、実は5月末にうんと広がってですね、日本の PCR 検査も。いわゆる濃厚接触者。これは今保健所が大変なのは、これまでは感染の疑いのある人、そしてその周辺にいた人何人かを検査してたわけです。あるいは健康観察って検査もしてなかったんですね、周りの人は。で、5月の末からですね、全員 PCR 濃厚接触者についてはやるということになりました。で、したがってその子ども施設、介護施設などでは40人いますとか、その濃厚接触者が。ここは120人とか、そういう場所もあるんですね。それは何箇所も出てきてるわけです。そうするとその PCR をやるだけ、そしてそのやった後のこう通知とか、そういうことで本当にもう寝る暇もなくなってる。で、そこで今ギリギリでやってるのがその300件ということなんで、このまま工夫に工夫を重ねてやってるつもりですけれども、諸外国で行われているような、検査のハードルをぐっと下げる。街中に検査スポットがあって、そこに行けば検査が可能だと、そういうところまで到達していくにはやっぱり脱皮しなければいけない、いうことでしょうね。そして実例が必要だと。その実例はやっぱり積み上げ型からは生まれてこない、理念を持ってですね、目標を定めてここに行くぞということがまずは必要だということですね。はい、じゃあ順番に、じゃあその3番目の方ね。個人会員で共同通信 OB の安田と申します。個人的には長らくの世田谷区民ですので、保坂区長の取り組みに大いに敬意を表します。で、日本で PCR 検査がこれだけ言われてなぜ増えないかということの理由の一つとして、国立感染研研究所や厚労省の医系技官を中心に、いわゆる偽陽性、偽陰性がそれぞれ3倍ずつ出るということは言われております。で、この問題はもう解決したと思ってたんですが、驚いたのは昨日、ある民放のテレビ局のモーニングショーでこの問題がまた再燃して、激しいバトルがありました。ご覧になった方も多いと思います。で、保坂さんがこの問題に取り組まれていて、このいわゆる偽陽性陰性があるから、これはそう言われるようには進まないんですよと、というようないわゆる風圧を感じられたことはおありでしたでしょうか。特に世田谷保健所との調整にあたってはいかがだったでしょうか。はい、PCR 検査の精度の問題だと思いますね。それは 100% ではなく、偽陽性偽陰性があるんだと。しかし、あったとしてもですね、
今その発熱して、咳が止まらず肺炎の兆候があるという人、 PCR 検査かけてませんか？かけてますよね。つまりそうやって使ってるわけです。じゃあ空港で使ってませんか？使ってるわけですね。で、まあ、おそらくこれ本音のところでやりたくない。もともと日本のその厚生労働省の方針の中に検査を増やすなという、まあ、考え方がどうもあったようですね。あったがゆえに、まあ、ハードルを高くしたと、わざわざ高くしたわけですね。で4日待ってというのも未だにこれ世田谷ではもう特になくなってますけれども、未だにこの4日っていうのはバリアになって検査につながらない。第2波多いので自治体によっては若い人はもう自分で、まあ安静にしてくださいと、もう検査無理ですよと、若いからというような話も報道で聞きます。ですから、まあ、直接ですねその風圧を感じたことはありませんが、PCR 検査をそのちゃんと拡大しようという、その政策方針を持っていない、その状態の中で増えるわけはないということで、その状態の中で国や、その関係機関が制度を整えるわけもない。実際に医師会で PCR 検査センターを作ったのも見てはいられないということで、医師会のが先行してですねやりますよということで、まあ、追随してきたというのが、まあ、現状ですよね。でそれをさらにこれはやはり多くの日本の国民の皆さん、市民の皆さんが PCR 検査っていうのは諸外国でやってるようにしっかりやってくれと、そのハードル上げないでくれと、むしろバリアなくしてくれという声は私は圧倒的だと思ったんですね。でその声が何かこう政治の中ではっきり反映されない、それが動きにならない、諦める、失望する、そんなこと言ってるうちにどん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 感染が拡大すると、まあ、健康危機の事態に突入しようとしてますよね。もうすでに危機になってますという時に、これをその黙ってやり過ごすのか、しっかりですね問題提起して、しかもそれは批判ではない、こういうふうにやりたい、実現をすることを目指していくんですということを宣言するということによってですね、世田谷区だけがそのコロナ、制圧に成功するなんてことはありえない話ですよね。みんなつながってますから。言うとやはりこれ連鎖してですね、それぞれの自治体から首長の声も上がってくる、住民の声も上がってくるということが、やっぱり今の国の方針も大きく変えさせていくことに、つなげなければいけないんじゃないかというふうに考えてます。はい、まずちょっと私から確認なんですけど、はい、今その世田谷区は300何件だったやつが603件に拡充するんだという、はい、これは計画の段階で600件とおっしゃってて、児玉先生は1桁増やすんだとおっしゃってるわけですから、保坂さんの頭の中ではいつ頃までには何千件とか何万件とかっていう、そういうなんか目安みたいなものはあるんですか？当面ですね、必要とする検査だけで今305っていうやつ、これを600と、もしかすると600でもこう受けきれないかもしれないですね。感染増のグラフを見ると、もしかするとそれは1000かもしれない、うん、そうするとその現状のやり方、世田谷区で3ルートで検査してるっていうやり方の中でも、その大量の検査機器などを使ったやり方、これはさすがに症状のあったり疑わしい方ですから、プール方式は使えないと思うんですけど、それは必要になってくると、うん、これが1段階だとしますと、2段階は先ほど述べた社会的検査、これを始めていくと。当面そこまでは具体的な段取りをつけて、なるべく早く実現に向けて整えたいと思っています。具体的にいつまでに何件なんて言い方はされてないんですね。まあ、一応に200から300やってるところをとりあえず一桁増なので、うん、2000から3000ということになりますね。いつまでにとかって言ってるんですか？そうですね、これもなるべく早く やってみせることが大事なので、
なるべく早く、まあ、実現をしたいと思っていますね。はい、で、その次の段階があるとすれば、さらにハードルを下げて、はい、つまりいつでも誰でもというようなニューヨークの、まあ、ここはアメリカも連邦予算でかなり検査予算出してますし、この予算構造は全く違うので、国の方針もこう大きく出してもらいながらということが現実的だと思いますけれども、しかし目指すんだということは、しっかり言っていった方がいいと思います。はい、わかりました。はい、それでは、じゃあ1番目の目の中で。個人会員の川北です。先ほどの質問と関連があるんですけどね、行政、議員制もありますけれども、そもそも PCR 検査をやること自体にそれほど意味はないという言い方をですね、政府関係の、医者や学者や、あるいはそれに便乗した、評論家、ジャーナリストと称する人たちがね、何ヶ月か前には盛んに言ってましたよね。さすがに最近はあまり言ってませんが、おそらく政府がそういう人たちを使ってそんなことを言わせていた理由はですね、先ほど保坂さんがお答えになったようにね、厚労省は実はあまり検査やりたくないんだというところはおそらく理由だろうと思うんですが、厚労省があまり検査を拡大したくない、やりたくない、その理由は一体何なんでしょうか。やることによって何か彼らにとって都合の悪いことがあるわけでしょうか。従来の感染症対策で、それこそ感染研を中心として受け皿がありますよね、地方か衛生研究所とか。その受け皿の手に余るというのは一つあるんじゃないですかね。はい、ただ、いわゆる政府の専門家会議にもですね、振り返りをやりましたよね。で、検査がなぜ増やせなかったのかという、パーツもありましたよね。で、あそこの、あれは反省として私は聞いていましたけれども、なおこれからも増やさないなんていうことは言ってないんですよ、実はね。公式の場面では、総理もですね、検査を増やすと言い続けているわけなんですね。なので、ちょっと面白いのは、一桁増やすと、これは突飛なことでも何でもないんです。日本で、PCR 検査を一桁増やすと言ったら、結構なその大きな報道の注目が集まった、あるいは話題になった。こうなってみると、その偽陽性の問題がまた出てきたりとか、いや、それ増やしても、意味ないじゃないかという隠れていた声もまた出てきたんですね。ですからやはり本当に世界各国で、封じ込めに成功した、また、うまくいきつつあるところに学んでいくならば、これはその PCR 検査というのは意味がないんだと、少しその制度に欠けるからやめようということにはならないんじゃないかと。またこの PCR 検査、今児玉先生も言われましたけれども、病院の院内感染の防止など見てると、簡易 PCR を使って、1時間半後にはかなり精度のいい、データが出てくると。そういう機器を自ら購入して安全を守ってますよね。だからそういった予算は全く出ないんですね。公的な予算から。だから病院の予算の中でやってるわけです。でもこれは、皆さんに行動に注意してくださいということを私も言い続けていますし、その非常事態宣言もありました。でも、国や行政として、院内感染一旦起こればどれほどひどいことになるのかということをもう知ってるはずなんですよね。医療機能が止まる。救急も止まる。そして周辺の病院も影響を受ける。何より地域に感染が広がる。高齢者が多いので死者も広がる。絶対起こしてはならない。いうその医療の取り組みに対して、どっかピントがずれてないかなと、今の議論は、いうふうに思いますね。ですから、むしろこういった社会的検査とか、高齢者施設や、あるいは病院の、その感染拡大を未然に防ぐんだという方針は、当たり前ではないでしょうかね。ごくごく、ある意味で、このどの国でも、いろいろな失敗の教訓から導き出されてくる教訓であって、そのことに私たちは逆にその周りの方の反応にも少し驚いているところもあります、私自身が。はい、
じゃあ一番後ろの女性の方。東京 MX テレビの風戸と申します。今日はありがとうございます。一桁増やすということなんですけども、その後の陽性者の受け入れ体制、受け皿については今区長はどのようにお考えでしょうか。まあ、ホテルですとかあとは自宅待機、いろいろな方法があると思うんですけれども、やはり一桁増やすとなると陽性者もぐっと上がるかと思うんですけれども、またあの自宅待機ですとリスクなどもあると思うんですが、今の段階でどのようにお考えでしょうか。自宅待機はできるだけ避けてほしいと思っています。まあ、家族内感染は今非常に多いですから、なかなか一般的な日常生活を送る家庭の中で感染を回避しながら同居するのは難しいですね。で、一人暮らしだとこの異変に対して、あるいはその買い物に出るみたいなこともこれは怖いですよね。まあ、したがって今東京都とさらにここは緊密に連携して、まあ、再確保したホテルについて、まあ、より潤滑にですね、まあ、感染をして比較的元気な方、軽症な方についてはご案内できるように体制を強めたいと思っています。それからいわゆるベッドの問題ですね。これについては、その医療機関とずっと話していくと、やはり経営が問題なんですよ。で、こう受け入れる体制を作れば赤字になるんですね。で、これで第一波でやって、その赤字のままなんですよ。で、この体制を変えないとベッド確保できないんですね。だからそこは区としてもやるし、これは国や都もしっかり少なくともコロナ治療に当たった病院や医療スタッフが一時金が出ないんじゃなくて、減額されるんじゃなくて、一時金が逆に加算されるというのは当たり前じゃないかと。感謝を表そうということはいろんな形でお子さんたちもやってますけども、それはちょっと恥ずかしい話だと思いますね。そのことによって受け入れの医療機関の側に最大限の体制を取ってもらうと。その根拠としては、病院の経営を破綻させない、赤字を解消させるというだけの支援だというふうに思ってます。はい、時間になっておりますが、まだこちらのウェブでもたくさん質問が来ておりましてまだもうちょっと時間は大丈夫ですね。私は大丈夫です。はい、それではもう少し質問を受け付けようと思いますが、じゃあ、デモクラシータイムズの山田と申します。PCR を増やせば、当然陽性者も増えるし、コストもかかる。そのためにマンパワーが必要だ。まあ、そういう問題があると思うんですけども、今、先ほど、伺って、保健所だけじゃなく、その他の体制というふうなことで、いろいろ応援体制があるんですけど、いわゆる本格的に一桁増やそうと思ったら、相当な体制づくりと予算化が必要になってくると思うんですよね。もちろんそれは国との関係が大事だと思うんですけど、大体どれぐらいの人と、どれぐらいの予算が必要なんでしょうか。今、民間がやるとですね、一人当たり1万5千円かかるとか、やや2万円だとか、まあ大企業はできるけども、小さいとかできないですよね。でも、やりたいところはたくさんあるんで、量産化すれば安くなると思うんですけど、ちょっとその辺の目処みたいなものが分かれば、お願いできますか。はい。少なくとも今、自費で PCR 検査している場合には3万円とか、いろんな諸費用で4万円近くと、そういう費用ではできないんですよね、社会的検査。で、そのプール方式で、もう数をやっていくということと、同時に1人当たりのその検査コストっていうのを格段と下げるっていうのは前提だと思います。しかし、それがいくらになるのか、これはさまざまな関係する機関の、まあ、コストの弾き方ということにもなります。まさに今これ協議を始めているところなんで、今正しいいくらということは難しいんですね。ただ少なくても2000から3000という単位で1日でということになると、それだけのこの数が出てきますから、相当の予算は必要になりますよね。で、それについて要は日本がじゃあこの新型コロナ対策でこれまでにいくら使ったんですかと。
ということですよね。大変な、予算を組んで、でその結果が現状です。でそこを考えれば、あの国全体のこれまでの予算の使い方、の中で社会経済効果やこれ PCR 検査体制をきちっと充実させて、これはもう検査についてはあのハードルないというふうにするのは、あのいわゆるその予算の使い方として極めて妥当で、費用対効果がはっきり見えてくるというふうに思いますね。それからおっしゃるように、あの現在でもですね、あの保健所の限られた職員があの濃厚接触者の方に全員電話をしていくと、あの100人いたら100人電話するんですね。だけど皆さん電話出なかったりとか、あの捕まらなかったりとか、そうするとこう深夜にわたってといってもその10時以降は電話できないとか、いろいろありますから、そういうルールを変えていくことも一つなのかなと。それから、まあ、ニューヨークなんかでコンタクトトレーサー3000人ということで徹底的にその追いかけているということですね。でそういう人たちはやはりトレーニングして、あの育成する必要があるというふうに思います。でこれも、まあ、多分世田谷区の規模だとあの100人を超える単位になるんじゃないかなと思いますね。ただ今どういう形で保健所の業務を切り出すのか、つまりあまりにも今パンパンですから全然休みが取れないような状態なんで、これをぐっとあの本来の保健所にしかできない仕事をやってもらうというふうに考えてますので、まあ、そこの組み替え、あるいはその民間の企業に委託するということも含めて、あの陣容は整えたいと思っています。はい、それじゃ あのウェブの質問をちょっともう一問。九州朝日放送の花田さんから質問が来ていて、 PCR 検査を増やす必要性がこれだけ叫ばれながらなかなか増やせない事態に怒りすら覚えますと、怒ってらっしゃるんですけど、増やせない一番の根本的な理由は、増やそうとしない一番の理由は何なのでしょうか。まあ、ずっと今日語ってらっしゃることをまとめるような話かもしれませんけど、はい、私は増やそうとしているので増やすそうとしない理由を語るのにはちょっとこう想像で言うしかないんですけども、あの誰しも今縦割りの社会で生きてますよね。で自分のやるべきことはこれだということがあります。それはあの法で決まってる制度で位置づけられていることで、あとどうなろうがそれをやってれば自分の責任じゃないという社会ですよね。でも新型コロナの事態ってそういう事態ではないんですね。それ一種のこうウイルスが引き起こしたその災害、もう社会がその混乱をし、そして多くの人が仕事を失い、そしてまた未来への展望、あの将来設計が全くできない状態になっているという時には、もうその、タコツボから出てきてですね、縦割りの穴から出てきてですね、横断的にトータル全体をしっかり見て、これをどうしようかと。私まあ、あの国会にもいましたから、例えば今野中広文さんがいたらどうするかなと、あるいは亀井静香さんがまだ現役で与党の重鎮だったらどうしたかなと思うんですが、これは多分私とほぼ同じことをもっと早くやってくれたんじゃないかと。だからちょっと前の自民党にはですね、やはりその政治の原点を踏まえている方がいて、それはやっぱ国民の命を最優先で守ると、そういう覚悟と気迫、これがないってことじゃないですかね。だから自分のその持ち場をやってればいいと、こういうことだと絶対 PCR 検査は増えないということです。分かりました。それでは時間になりましたので、これにて会見を終わろうと思いますが、あの今日あの保坂さんには記号をしていただいておりまして、まあ今日のお話、GoTo PCR、 いつでもどこでも何度でもという記号をしていただきました。皆さんにお伝えします。これ目指したいってことですね。はい、はい、それではこれで会見を終わります。今日はありがとうございました。ありがとうございました。